がマルコ・ブルノ。同じくジャッジ日本福地裕二。そしてこの試合をストップする唯一の権限を持つレフェリーは日本杉山敏夫。それではベデルタプレゼンツトレジャーボクシングプロモーション 4OPBF 東洋太平洋バンタム級タイトルマッチ12ラウンドを行います。まずは赤コーナー、プロ成績は25戦17勝7敗1引き分け、17勝のうち5勝がノックアウト。公式給料は117パウンド4分の3、一力事務所属。現在の世界ランクは IBF 世界バンタム級第4位、また WBC 世界バンタム級第3位、第48代、第51代、そして第53代、通算3度の OPBF 東洋太平洋バンタム級チャンピオン、栗原スナッカーキート。そして青コーナー、プロ成績は41戦33勝7敗1引き分け、33勝のうち22勝がノックアウト。公式計量は117パウンド2分の1、フィリピン共和国コタバト出身。現在のランクは OPBF 東洋太平洋バンタム級第9位、元 WBO アジアパシフィックフライ級、そして2階級制覇、元 WBO アジアパシフィックスーパーフライ級チャンピオン、フロイランザ・スナイパーサウダー。最後
I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed.